デフィカ。ベッキーアップルズ。ああ、ジェフィカ。完璧なたてがみ。ジェフィカ。ジェフィカのひずめて形悪い。もう二度とアップルなんか食べない。うん、あなたものすっごく深く傷ついたに違いないわ。ベイビーガール、話して。ここで軍を作るため別れ、軍のためね。ラグから聞いた衝撃ニュース。何かしら。親友に新たな相棒。嘘。超キュートで最高。いやよ。その名もベッキーアップルさん。何、超ムカつく。ベッキーアップルズ、ベッキーアップルなんてゴージャスなクズ。うまリンゴが恋しいんだ。このクソアップルめ。ベッキーアップルズ、ベッキーアップルズ。横入りするな。よく知らないけど、きっと最低な。うまい。そうね、きっと最低よ。でしょ。もうほんと信じられないわ。クソベッキー。じゃあ聞いてくれる？私にとってのベッキーみたいな女の話なんだけど。いいけど、まだこっちもベッキーの話終わってなくて。私惚れたの細身の人形。全然状況違うよね。ゲイが達者で大好きだった。これっぽいの。そうとろけるようなウクレレ。これは絶対うまくいくのよ。だけど私気がついちゃった。あのラマの恋人に。あー、ジェフィカ、あー、ジェフィカ。綺麗な足ね。知ってるわ。粉かけてきた男の方がクズ人形なのかもしれないわ。うジェフィカ、気分が悪いわ。本当は何も悪くないのに、私が勝手に不安があって、あの女のせいにしちゃってるみたいでさ。ああ、嫌な女。悲しいのよね。心痛む気持ちわかる。見知らぬジェフィカ、ベッキー大嫌い。話して、ベイビーガール。ライダーはずっと一緒だと。